今日はこのドイツのデュッセルドルフにあるシュタイナー教会という場所をね貸していただきまして、このような時間を取らせていただいたことを本当に心から感謝しています。で今日は改めてこの奇跡の道と、僕は奇跡のコースって呼ぶ時が多いんで、本当の名前はコース・イン・ミラクルズっていうね名前なんですけども、僕はコースって呼ぶ時が多いのでね、途中でそういう呼び方をこの本に関してねすると思います。これは奇跡のコースのちょっと一部しかこれはテキストになってなくて、これはこれがもし全部出たら10巻ぐらいあるっていうこの厚さでもし出すんならね、そういう本です。で今日は初心者というか初めて聞くっていう方もいらっしゃるようなので、その時のどんな話をねしたらいいかちょっと考えてきましたのでそれをね今日は話したいとね。僕がこのコースに出会うきっかけっていうのの一つに、今思えばっていうことなんですけれども、多分最も大きく影響したことが一つありまして、こういう部分はもしかしたら皆さんと、共有している部分になるかもしれないので、ちょっと参考にね話したいと思います。それは日本語で言うと物心つくっていう言葉ありますよね。子供が生まれて赤ちゃんとして生まれて、自分がこの世にいる自分だっていう感覚を持った時、ね、その時の思いというか感じてたことっていうのが多分一番大きいと思うんですね。それは何かっていうと、例えばある日突然幼稚園に行くことになったりしますよね子供の時に。でその時に僕はすごくびっくりしたっていうかそれは何かっていうと、僕の意思を聞かれてないのに行きなさいって言われたことなんですね。でそういう時に多分それが一番大きなショックというか、この世にいることの違和感っていうんですかね。なんでこんなことをしなきゃいけないんだろうっていう、それは何をやってもここに自分の居場所が、普通に言うと居場所がないような気持ち、なんかフィットしないっていうんですかね。それからもう一つちょっと話しておきたいのは、子どもの頃から僕の子どもの頃はまだアメリカとソ連が冷戦っていう時代で戦争になるんじゃないかみたいなね、たくさんの大人の人たちがやってることが、当時僕子供ですから、なんでこんなことやってるんだろうってずっと思ってたっていうね。もったいないなって、お金の使い方とか時間の使い方がこれを違うことに使ったら本当にいいのにっていうね、そんなことを思ってるような、そういうことが気になる子供だったっていうねことですね。ででもそういうのはずっと置いといても、生きていくしかないんで、しばらく置いていくというか、もうどうしようもない問題なので、ね、だからといって学校行かないわけいかないし、で学校出たら働かないわけいかないし、で仕事としては、当時僕は英語の先生っていう形でね仕事始めたんですけど、でそういうことが楽しい時ももちろんあったし、いつもそんな違和感感じてるっていうほどでもなかった。でもう一つその後の出来事で、32歳の時に僕親友がいたんですけど、その親友が突然肉体を離れるっていう、普通に言うと亡くなるってことが起きて、で彼がもし32歳で亡くなっていなかったらって時々思うんですけど、そしたら出会わなかったかもしれないってちょっと思うんですね。なんでかっていうと、その友達といるとやっぱり心が満たされるというか、親友って呼べるようなね人だったので、その人がいてくれたらあんまりそこのなんていうの、深いところに、心の深いところに直面しないで済んだんじゃないかとは思うんです。でそれが良かったのかどうなのか僕は分からない。結局は彼は亡くなってしまって、何を感じたかというと、その子供の頃からずっと感じてきたものの正体というか、それは孤独感みたいなものだったんだなって。で僕は友達がいないわけでもなかったし、でそうやって普通に見たらアルバイトしたり、僕湘南に住んでるんでサーフィンやってたり、なんか楽しそうに生きてるようにもしかしたら見えたるかもしれないんです。だけど心の中には今言ったその虚無感とか、普通の言葉で言うと虚無感、絶望感、あと孤独感みたいなもの、そういうものが多分拭いされなかったっていうかね。でそれが今言った32歳の時にはっきり直面してしまったこと。それから、その頃はもう子供がいて、結婚して、子供がいて、3歳ぐらいだったと思いますけど、ある日僕彼のこと引っ叩いちゃった時があったんですよ。なんか言うこと聞かなくて。でそれもものすごくショック受けたことで、それは僕の父親が僕をすごく引っ叩いたりやっぱりする人だったんですね。でそんな大人にだけは絶対ならないと思ってたのに、子供ができて言うこと聞かなかったらやっぱり同じことやってる。でそのあたりからもうこのやり方でやってたらダメだ、要するにこんな僕を彼に見せるわけにいかない、息子にね教えるわけにいかない、こんな自分のまま生きていくなんてことはもうやってられないっていう気持ちについになったっていうか、それがおそらく子供が生まれてくれて、そういう自分に直面したっていうことが大きなねテーマに結果的につながっていくんだと思いますね。でその時にどうやって生きていったらいいんだろうっていうのを学校で学んでなかっただろうし、
そのモデルになる人がいなかったんですね。でここまでちょっと今長い話しましたけど、これ今僕の話で、もしかしたら皆さんとちょっとリンクするところあるかもしれないなと思って話しました。それから、今日はこれを書き取ったというか、これは一冊の本になってまして「奇跡のコース」っていうね本が、1972年に出版されてます、アメリカで。その後今になってはもう全世界20カ国以上で翻訳されていて、日本語だけじゃなくていろんな国でこれを読んで、勉強しているというか学んでいってる人たちが世界中にたくさんいます。日本もこうやってね本になって出ています。でこのヘレンさんっていう書いた人というか書き取った人っていうのが正解なんですね。本人が書いたっていうよりはヘレンさんってコロンビア大学の医療心理学の助教授だった人なので、アカデミックな人ですね、かなり。でもともと子供の頃は多分クリスチャンだったりしたでしょうけども、だんだんと教会行かなくなっちゃったみたいなね人ですね。アメリカの、アカデミックな人の、一般的な傾向だと思います。だから宗教みたいなものに別に特段に関わってるわけではないっていうね人だったわけです。で彼女がこれを書くきっかけになった話っていうのがやっぱりこれも僕らにね関わる話っていうか、皆さんもそういう状況に陥ることがあるんじゃないかと思ってね今話すんですけど、ヘレンさんは心理学の助教授なので、教授会みたいなところがあるわけですね。教授でミーティングしましょうと、ね、何かについてみんなで話し合いましょうって。でみんな心理学者の何かテーマがあって決めなきゃいけないとかどうするべきかみたいなことを多分話すんでしょうね。そういう時にみんな感情的になって全然仲良くなれないっていう気が付く日がある日彼女に来るわけです。でそのことを同僚の人がね男性なんですけど、ウィリアム・テッドフォードさんという人がいて、ヘレンさんとテッドフォードさんは何か他にやり方があるはずだって思ったっていうんです、ね、こんなにみんなが学んで一生懸命頭のいい人たちが学んできて、ね、一流の心理学者と言ってもいいような人たちがきっといたのに、ちょっとしたことで喧嘩になっちゃったりしてしまうよっていうことなんですね。でその時に彼女は他にやり方があるはずだと思ったに対して、ある日彼女の普通に言うと心の声というか、なんて言うんでしょうね、彼女の頭の中というか心の中にもう一つの声がし始めたっていうのがこのストーリーの始まりなんですね。しかもその声がですよ、落ち着いた声でこの今から私が言うことを書き取りなさいと、書いていきなさいと。で聞いてるうちにそれがイエス・キリストの声であるとなってきちゃうんですよね。敬虔なクリスチャンのところにそれが起きるんならまだいいけれども、そうじゃない自分のところになぜそんなことが起きたんだっていう一つの混乱葛藤で、彼女はそれをすごく混乱してノートに書いてたんですわけですけど、それを見せるわけですね、テッドさんに。そしたら彼がでどうしたらいいだろうって彼に聞いたら、書いていったらいいっていうふうに言ってくれて、で2人で、昼間の仕事が終わった後に、当時はまだタイプライターでしょうからね、ヘレンさんが頭の中に聞こえてくる声をそのウィリアムさんという人がタイプライターにずっと打ってくってやって、で7年間かけて書き取ったものがこのテキストになっていくんです。で僕の話もそうだし、ヘレンさんの話もそうだし、もしかしたら皆さんもそういうお気持ちというか感覚というか感情なのかな、この世に対する、一定のね何かがあって、もしかしたら今日ここにね来てくださったのかもしれないと、ね、思ったりしますし、でもう一つちょっとロマンティックな言葉を使い加えておくと、あなたはあの時も今と同じように私と共にいたっていう文章が出てくるんですね。でこれは僕らは日本人として生まれて、過去のいつのことだか今あの時って言われてわからないし、私と共にいたって言われてもそんな覚えはないっていう頭のね理屈ではそうだと思いますね。僕らはイエス・キリストって人に会ったことがないけれども、この今の言葉が理屈じゃなくて何かね言葉として何か受け取れるものがもしかしたらあるのかもしれないとね思って喋ってます。ですからあの時っていうのがいつなのか僕も分からないけど、イエス・キリストっていう人が多分2000年ぐらい前に地球上に生まれて、初めて彼がやったことでね後になってキリスト教というのができるわけですけども、でも彼は何をしたかっていうと有名な言葉が多分日本人もクリスチャンでも何でもないのに知ってる言葉の一つに隣人を愛しなさいって言葉があるんですね。でこの言葉はいい言葉だと僕は思うんですね、だしそれができたら理想だと、ね、ところが実際には隣にいる人が嫌な人だったり、それが会社に出会う人であろうが学校で出会う人であろうがこれから出会う人であろうが、愛しなさいって言われてはい愛せますよっていう人は多分ほとんどいないと思うんですね。で愛するってことに関して今日一つ長いテキストの中のやっぱりこれもいきなりですけど、僕らが愛っていうものを、非常に狭い定義をねしていたので、
愛しなさいって言われたらそれは無理だって思うんですけども、奇跡のコースの定義に非常にユニークな定義というか、なるほどそういうことかっていうのが一つありまして、愛に関してね。それは今言ったこと、汝の隣人で隣の人を愛しなさいって言われた時に、好きになりなさいって言われたって意味ではないっていうことなんですね、一つは、ね。それはできないですよね。好きになりなさいって言われた嫌いな人がいてそれを急に好きになりなさい、これは無理ですね。で僕らの心っていうのは要するに好きな人のことはなぜか好きになっちゃうし、あと好きになった後で嫌いになっちゃったりする時もありますよね。で逆もめったにないけど、嫌いだった人のこと好きになっちゃうことだってあるかもしれないですね。でもしこういうものが愛だったらちょっと信頼するの怖いですよね。その愛っていうものが、私はあなたのこと好きよって、それを愛してるって僕ら表現したりする時が多分ありますね。大好き、愛してる、ね。ところがそれは、嫌いにはなんなくてもだんだんと冷めていっちゃう、話が冷めていっちゃったり違うものになっていっちゃったりするかもしれない。で愛っていうものがそういうものではないんだよっていうことを言いたいんですね、コースってね。でそうであることを僕らもきっと望んでるはずです、ね。愛してるって言ったらそれは、永遠っていう言葉をね使いたいんですけど、人のことを永遠に愛するっていう人はあんまりできないんだけども、普通に考えるとできないんだけども、やり方はあるっていう話が一つできるんですね。でそれは非常にシンプルなんですけど、その人が愛だと認めることっていう定義になるんです。認めること、ね、これだと、認めるかどうかってなるんですね。でね、その人を愛と認めるっていうのは今言ったように好きになるって意味ではないと、ね、それは難しいですね。だけどその人が愛なんだと認めるかどうかっていうのは、例えば皆さんの周りに本当に嫌な人がもしいるとして、いるとしても、その人が優しい日があったりする、優しい瞬間があったりする、もしかしたらね。でそれはほんのわずかかもしれない、もしかしたら人によってはね。でもそれは認めることはできますよね。その人が愛だっていうことを、その瞬間、その人の本当の姿って言ってもいいんですけど、人間らしい姿と言ってもいい、ね。でそういう姿を認めてあげることができる。だったらこれだったら、ね、でしかも僕らはそれを一瞬だったらできる。一瞬というか、一瞬その人が見せてくれた愛を僕らが一瞬、これは確かに愛だっていうふうに思ってあげることはできそうですよね。でそれで十分だっていうのがコースのスタートになるんです。でこれは皆さんがもし周りに人間関係の中でもし困ってる人間関係があった場合っていうか、その人とどうやったらうまくいくんだろうとか、でそれを改善したい場合に、ね、やってみる価値があることなんです。でなんでこんな話を今してるかっていうと、コースがこれから今イエスの教えだとか神とか聖霊とか、神の子なんて言葉僕この時間に使いますから、なんだかすごく宗教みたいなに元にね聞こえる時があると思うんですね。とても宗教的な教えだし、宗教が扱っているようなこととすごく近い。ただしもし最も大事なことが一つあるとしたら、これを信じなさいって言ってるんじゃなくて、やってごらんなさいって言ってるんですね、この教えを。今教えたこの人は愛らしいと。でもこれの正反対が僕ら普段やってることで、この人は絶対にこういう人なんだって決めつけてるってことですね。これは愛さないっていう態度につながります。こうなると僕らはやっぱり、僕もそうでしたけどやっちゃってたなと思いますね。この人こういう面があるから絶対こうなんだとか決めつけてる、ね。でここから先はもういけなくなります、そうなるとね。で僕らが経験するっていうのは、ね、奇跡のコースに触れて、これ長い本なんですけど、今言ったように実践的な部分がいくつかっていうかね、いくつも出てくるのと、それからもう一つ特徴があります。これは今日皆さんにね初めて会った人が多いんですけれども、初めて会っても僕が今日やらせてもらう一番重要な役目があって、それは何かっていうと、イエスが2000年前にやってきてやりたかったことが今僕がこれから言うことなんですけど、あなたは今のそのままで完全な愛なんだっていう言葉を届けるっていうことなんですね。でこれは今僕面と向かって言いましたけど、こういう役割は僕らが一人一人にね、おそらく今ちょっと正式な言い方で言いましたけれども、あなたは本当に素敵だとか愛らしいとか優しいとか思いやりがあるとか、そういう言葉は今の言葉の仲間ですね。であなたは大丈夫だよって言ってあげたりとか、こういう普通の言葉で言えるチャンスがこれはきっとありますよね。ただ皆さんに家族がいたりお子さんがいたりとか子供と関わるとかってなった時に、そういうことを誰かから直接言ってもらうっていうのは多分ものすごく大事なことだとね僕は思います。っていうのは
僕自身はあんまり言われたことがないからですね、もし誰かにそれを親とか母親とか父親とかに、もし言ってもらえてたら、ね、あなたは私の誇りだよとか、あなたを産んで本当に良かったとか、あなたといると本当に幸せだとか、一回でももし言ってもらえてたら、ね、多分すごく違う人生になってたかもしれない。さっきの僕が言った虚無感とか絶望感っていうのはもしかしたら拭い去られたかもしれない、その一言がもしあればね、でない人がほとんどだっていうか、それを親になってみると分かるけども、親になって分かるのは親が余裕がないってことですよ。働いたり、ね、仕事をしたりすると、これは自分だけじゃないけれども優しくいることができなくなっちゃったり、ね、さっき言ったその本当の姿じゃなくなってしまう、ね、僕らは本当の姿は全員、奇跡のコースはやっぱりちょっと、ね、言葉はあれですけども、全員神の子なんだよっていう言い方をねします。全員愛なんだよ、全員完全な愛なんだよ、ね、さっき一人に向かって言ったわけではないんですけど、全員に向かって、これこの本は全員に向かって、あなたは今のそのままで完全な愛なんだって、これが結論なんですね。で結論を僕らはじゃあはいそうですかって今日急に受け入れられないかもしれない。ではどうしたら受け入れていけるのかっていうのがその後ずっと長くついていくんです。そのための本なんですね。ですから結論はもう絶対に変えられないっていうのは、それが真実だからであって、これを変えることは誰にもできませんと。あなたはそのままで完全な愛なんだっていうこと。で僕らはその自覚がないっていう状態だってことです。でもし自覚がある状態に、ね、これからちょっとずつ皆さんがなっていくときに、今僕がやらせていただいたような役割をやるだろうし、別にこんなことを別に学んでなくたってやれるときはあるわけですよ。自分の子供に対してそれを本当にね言えるときあると思います。それから皆さんが直接会う人の中に、ね、そういう姿を見せてくれる人がいらっしゃるでしょうから、そしたらその人に本当にありがとうとか、ね、こういう言葉も同じ仲間ですね。ありがとうも本当に会えて嬉しいとか、会ったことが本当に幸せだっていうふうにね、今日僕も今皆さんに会ってね思ってますけれども、でそういう時間が、奇跡というのはちょっと大げさかもしれないんだけど、奇跡の道っていうのはねタイトルの通りなんですが、そういう経験僕らにとってちょっと奇跡みたいなことになってる。あんまり人とそういうものを分かち合うチャンスがないとかね、本音でっていうか、その本音っていうのが何だろう、意見をぶつけるとかじゃなくて、本当に思ってること、本当に相手を大切に思ってるとか大切に思ってくれてるとか、そういうことが伝わった時が奇跡っていう意味の一つのね分かりやすいパターンだと思うんですけど、そういうことをたくさん経験できるよっていうね教えなんですね。それは僕らが諦めたりとか、ね、この世には自分のことを分かってくれる人いないって僕はずっと思ってたんですよ実は。きっといないと思い込んでるぐらいなんか余裕がなかったんですねきっとね。でもそんなことはやっぱりなくて、ね、そう思い込んでる僕にも今思えばですけど、この後今度聖霊っていう話をしますけど、聖霊は目に見えない一つの働きなんですけど、みんな心のドアをノックされてて、そんなことないんだよってノックしてくれる人がいる、現れてくれる。で今僕はちょっとこういう形で言ってますけど、あなたは本当に悪くないよとか、あなた間違ってないよとか、あなたはよくやってきたよとか、そういうことを言ってくれる人にね出会えたりします。これは人生別に皆さんこんなことを学ばなくても、優しい人と出会って言ってくれる時はあるでしょうね。だけど僕らの心がもし準備がなければそれを受け取るってことができないっていう状態になったりする可能性はまだありますね。要するにそういう優しい言葉をかけてくれても、僕らが心の扉を鍵をかけてれば、何を言われたってそんなはずないとかってね拒否できちゃいますよね。こういう話を今日だって今僕が話した話を拒否もできるわけです。もちろんその自由があります。で奇跡のコースのね皆さんがいろんなことをもしかしたら今までに学んできたかもしれないんですけれども、いくつかユニークな点がねあります。これの話をちょっとしておきたいと思います。でしかも同時に僕にとってはすごく納得したっていう話なんですけども、さっき僕の友人が亡くなったって話を一つしましたけど、この世で最も僕が子供の頃から恐れていたことが死ぬことだったんですね。で気がついたら生まれちゃってるんですよね僕。あれ生まれちゃってるんだけどってことは死ぬのみたいな。死んじゃうんだ僕って。それを多分3歳とか4歳とか幼稚園ぐらいの時にやっぱりなんか考えちゃってるんですよね。夜中に豆電球上のね見ながら僕死ぬんだなって。でその時どうなるんだろうとかね、そういうことがすごいやっぱりさっきの不安とか恐れとか普通に言うと、漠然とした不安みたいなものの一つだと思うんですけど、でこういう疑問って聞くチャンスがないっていうか、誰にも聞けないっていうか、あんまりね人に聞こうとも僕は思わなかったけど、なんで人は死んじゃうんだろうみたいなことをずっと思ってたし、
で人が死ぬっていうことは本当にこれもさっきの幼稚園行くのと同じぐらい変な話なんだけど、受け入れてることを、ね、みんなが死ぬってことを受け入れてるってことに対する違和感、なんでこういう仕組みでいいと思ってるんだろうっていうようなことを今思うとそういうことをやっぱり思ってたっていうかね、死に対する、今度は違和感ですね。なんで死んじゃうんだろうみたいな、っていうかなんで死ぬことになってるんだろうみたいなね。で奇跡のコースって神様は死っていうものを作っていないよっていう教えなんですよ。で神様がこの世界を普通は作って、ね、この人間を作って動物いっぱい作って植物いっぱい作って美しい自然を作って宇宙を作って素晴らしいものを作ってくれて神様ありがとうって僕ら思ってるはずなんですけど、いやそうじゃないんだよって教えなんですよ。でここが僕らが学んできたものと多分すごくバッティングするところだと思うんですね。おそらくこれを宗教とかスピリチュアルな教えとかでは神様が作ってくれた大事な肉体って思ってると思います。コースはこう言ってるんです。神様が死ぬようなものを作るだろうかっていう考え方なんです、ね。で神様が死ぬようなものを作ってませんよ。じゃあ誰が作ったんだってなるでしょ。あなただよってなるんです。あなたっていうのは僕らのことです。僕らっていうかこのように人間として生まれている人たちを全員神の子って呼ぶことに今日はしましょう。全員で一つで、その神の子が、本当に不思議な好奇心というか願いというか何か持ったと。でそれがこういう意図だったと。説明ですよこれは、ね。神のいない世界を経験してみたいっていう意味なんです。という願いがあってのこの世が出来上がったんだよっていう説明なんです。で神様はこの世界を作っていませんと。でこうなると本当にかなり不思議な、ね、ところに今立ち入ったと思うんですけども、ね、だからこれは今急にはいそうですかってなんなくていいとこですし、なんでこの話をしたかっていうと、もう一つ大事な考え方がコースの中に出てきて、これも今日皆さんにね届けたいメッセージの一つではあるんですが、こういう文章が出てきます。あなたに罪のないことは神によって完全に保証されているっていう文章です。あなたに罪のないことは神によって完全に保証されているっていう文章ね。罪っていう言葉はちょっと普段ね僕らがそんなに真剣に自分のことを考えたりするかどうかわからないけども、皆さんが気づく可能性があるとしたら、自分の中に罪悪感があるって感じるかどうかっていうことが一つあります、ね。罪悪感があると、人に怒られた時にすごく申し訳ないっていう気持ちになる。自分が悪いんだっていう気持ちになりそうですね。あとそれから罪悪感があると人のことを責める可能性が、ね、自分を責める代わりに人を責めるってことになる可能性が十分に、ね、起きてきます。でこういうもので僕らはおそらくね苦しむというか、非常に自分の中にどうしようもない心の動きみたいなものが現れてくる可能性がね、この罪悪感によっておそらく出てくるだろうと、ね、思います。何か悪いことが起きた時に自分のせいだってすぐ思っちゃうみたいなね、こういう仕組みです。でこういうものをどうしたらいいかって僕ら学んだこと多分ないんですね。罪悪感ありますと、ね。でも今の話をね何でしてるかっていうと、今言った罪悪感というものでほとんどの人が、たくさんのなんて言うんでしょうね、苦しみを経験してるんじゃないかということです。で罪悪感によっていろんなね経験で、これに対する今考え方なんですね。あなたに罪のないことは神によって保証されているって文章が出てくると。でこれを読んだ僕であり、今日は皆さん聞く側になってますからね、僕は今あなたに罪のないことは神によって保証されているって文章を、届けるのも僕の役割なんですね。でそういうことを言うと、なぜそう言えるのか、ね、罪がないってどうして、ね、私こんな悪いことしちゃった、ねひどい目に遭わせた人がいるとかね、あの人罪があるとかってね言えそうな世界ですね。あなたに罪のないことは神によって完全に保証されてるよっていう、なぜそう言えるのかというと、この世がもし本当だったらたくさんの人が殺されたり死んだりしてる世界ですよね。ニュース見ちゃえば今日だって誰かがどこかでひどい死に方をしたり、殺人事件が起きたりしてるかもしれません。でそれに対してコースは、だからそういう世界を神様は作っていないと言ってるんですね。ありえないと。で作っていないけれども、僕らはこれをだから夢とか幻とか幻想とか言葉は何でもいいですけれども、幻のようなものとしてこの世界を経験しているって言い方をするんです。でそれが眠った状態っていうふうになるんですね。で僕らは眠り込んでるって言い方ができる、この世界は神の子が見てる夢なんだっていう考え方。こうなるとね、実は東洋の教えの中にはちょっと近いのがありますね。インドの哲学とかね、割とこの世が幻だっていう考え方をねしたりするのもありますね。
でそういう考え方はだからコースのオリジナルじゃなくて、いろんなところにこの世はもしかしたら夢みたいなものかもよっていうのは、いろんな小説や映画とかにも出てきたりするかもしれないですよね。夢だったんだ世界はね。そういうのもだからあるとは言えるんだけども、ただその話がそこで終わらなくて、じゃあどうやったら夢から覚めるのかって話がくっついてくるところがコースなんですね。ですから今日一つ究極の質問っていうのをいつも僕みんなに初めて会った時にする時があるんですけども、もう一回生まれ変わりたいだろうかっていう質問になるんです今度は。でこのように生まれ変われるとしてね、実は決められるっていう教えなんですコースは。そういうことをね決めていいよっていうか、決めていいのに決めていいと知らない状態でいるのが僕らだって考えるんです、ね、で、僕もこれを聞くまではすごくなんていうんだろう、そういう教えに出会ったことはほとんどなかったし、なんとなく日本人って不思議なことに生まれ変わりを信じているようなね人たちが多いですよね。なんとなく日本人ってだから死んで全部消えちゃうおしまいじゃなくて、なんか魂というかそういうものが生まれ変わっているみたいなことをなんとなく信じてますよね。では僕らが何度も何度も生まれ変わってますよと、生まれ変わりたいかっていう質問になるんです。だから、ね、そうすると日本に生まれるみたいなことは割と幸せなパターンだと僕は思うんですよね。ご飯食べられたりとかお家がないとかじゃなくて、ね、ちゃんとある程度仕事ができたりとか、例えばねでうまくいけばお金稼いだりとかあるかもしれないですね。この世的な成功、ね、でそういうことをもし何度も何度もやってるうちにだんだん飽きてこないかっていう問いかけなんです。飽きてこないかいって、ね、生まれてきて一生懸命頑張って生きてきて、ね、でまた生まれてくるよみたいなね、嬉しいって聞いてるんです嬉しいというか、それ本当にやりたいってね。でそういうことは僕にとっても本当にびっくりした質問だったけど納得はいく質問だったんですね。なぜならもう生まれ変わってもあんまり面白くなさそうだなっていうふうになんとなく思ってるとこだったっていうか、ね、でこういう話を今日初めて聞くんですよね。でも今の話がもしかしたら受け取れる部分があるのかもしれないですよね。こういう話を聞くタイミングだったりするかもしれないんです。分かんないですけど、でもそういうことは少なくとも選べると、ね、また生まれ変わりますよ頑張ってじゃなくて、もういいんならいいですよと。ただその時に、ね、コースの教えの非常にまた面白いところが出てくるんですけど、あなたのお家はどんな場所かっていうことになるんですじゃあここがお家じゃないならここは家出した場所だ、例え話としてね。これはクリスチャンの世界の中、今日クリスチャンの人いるかもしれないけど、放蕩息子の例え話っていうのがあって、家を出ちゃうね息子の話が、男の子の話がね聖書の中に出てくるんですね。で家を捨ててきてね、お父さん怒ってるだろうから帰れないって思ってたんだけど帰れるよっていう話になるんです。でその話はそのコースが言いたいこととほとんど一緒だよっていうふうにこの本が教えてるんですね。その部分は聖書の中に、だから聖書が別に聖書間違ってるわけじゃなくて聖書の中に正しく残っている部分もあるんですね。放蕩息子の例え話で、僕らはだから全員、今日は女性だから家出娘っていうことで家出息子家出娘ってなって、お家に帰ってもいいんだけど帰れると思ってないとかね、帰る場所があると思ってないとかね。でもさっき僕が言ったこの世が居場所じゃないっていう感覚はそれによって説明がつくというか、でなんかこの世にもちろんお家がいてお母さんがいてお父さんがいてそんなに不幸な家でも僕の家はなかったわけですけども、ところがなんかねうちにいてなんか自分の家じゃないような気がする。でもその妙なその実感みたいなものは多分僕は持ってたんでしょうね。だしそれは実はおかしくないよと、実はみんな持ってるよっていうことを言いたいんです。そうだからみんながこの宇宙の中で、家出した状態だからね。でお家へ帰るってことが最終的な目的であると。で皆さんお家へ帰る気持ちになったかもしれないしね、なってきたら来たらでいいんですよ、ね、こういう教えが本当に多分役に立つということになります。ここに書いてあることが皆さんにとってはなるほどそういうことかっていういろんな納得とか、あと実践とかねことになりますね。で話戻します。なんで今この奇跡の道があるかっていう話のもう一個大事なことが、あなたのお家がどんな場所かっていうのが僕らが想像している故郷とか天国って言葉がありますよね。で天国っていうとなんか何の苦労もなくて幸せな場所がきっとあるらしいぞと、ね、死んだら天国行けるって言ったらわーいってなりそうなんだけども、あなたの想像をはるかに超えてるっていうんです、ね、そんな場所じゃないって、あなたが知ってるような場所は全然ないって。ですのでその準備として、僕らがこの世でできるだけ幸せになっていく必要があるって教えになるんです。じゃないと
お家がここだよって言われた時にそんなはずないってなっちゃうっていう、準備がないと、そういう意味なんです。でこれからさっき、この後ね聖霊の話しますけど、聖霊という働きが僕らをいろんな意味で幸せにしてくれますよっていうのがコースの教えでね、コースの教えのもう一つ、今日いくつかユニークな教えの話してますけど、自分でやるのをやめなさいっていう教えなんです。自分で考えて、自分で計画して、自分で行動してやるのをやめてごらんなさいって言うんです。っていうのは、この世は正反対の教えがありますよね。自分で考えて、自分で行動して、自分で結果を出しなさいっていうふうに教わってきました。おそらくね、ビジネスの世界でも学校でも、ね、頑張りなさい。真逆です。やめなさいって言ってるんです、やるのは。でそれは急にやめることは僕らはきっとできないでしょうね。だけどこれはやめてみようかって思うような時があってもいいわけですね。でその時に、ただやめるのは難しいから、代わりにね何やるかっていうと、聖霊に助けてもらおう、聖霊に、手伝ってもらおうでもいいですね。ですから皆さんが何か今日直接的に何か抱えているテーマがもしあったら、さっきの愛するっていうのが一つねテーマ話しましたけど、聖霊というものに対してね、私を助けてください。これは別に特別な決まった決まり文句があるわけじゃないんだけど、聖霊というものが助けてくれるらしいから、じゃあ今日は自分の仕事の中で、例えば仕事皆さんやるんならね、仕事の中で聖霊に助けてもらおうって思って一日を始めるみたいなことをやってみてほしい。これもやってみてほしいなんです、ね。でこれは明日から皆さん実践できますね。明日朝起きて皆さんのうちに祭壇とか仏壇みたいなものはあろうがなかろうが、起きた時にね一瞬だけ今日この話聞いたから今日はじゃあ聖霊っていうものがよくわからないけど助けてみてもらおうかなっていうふうに、それだけでいいです、ね、明日ね。でそうやって何を経験するかっていうと、僕らが今までのやり方でやってる時って、自分で努力していい結果が出る時もちろんありますよね。頑張った、いい結果出た、よかったっていう時ね。ところがこのやり方で結果が起きた時って、これ感謝じゃなくて達成感っていうものはおそらくあるでしょうね。頑張りました、できました、やった、達成感。でもちょっと感謝と違ってるかもしれない時があるかもしれないですね。自分で頑張りました、自分の手柄ね、だからあんたも頑張りなさいってなる可能性がありますね。これをやってしまうと厳しい人になっていったりするかもしれないですね。それで成功しちゃったりすると、ね。でこれでやれるのが、実は僕らが人生の前半、僕よく前半と後半の話をするんですけど、40歳を0歳って考えようじゃないかっていうふうに僕クラスに来る人たちによく喋ってるんですね。で40歳0歳っていうのは何かっていうと、40歳ぐらいまでは今言った自分のやり方でやれちゃうんですね。結構頑張って結果出しました、出ました、やったみたいなね。人によっては全然結果出なかったりね、自分で頑張ってるけどあんまりうまくいかないという人いるかもしれない。でもそのやり方しか知らなかったらそれしかできないですね。で自分で頑張りますってやってる。でだんだんと、ね、そういうやり方から、でうまく今言ったようにうまくいった時もそんなに幸せじゃないってなる可能性があるということなんです。うまくいってもね、必死で頑張って結果出てるんだけども、これをずっと続けなさいって言われたらちょっと大変っていう気持ちになるかもしれないですね。一生頑張んなさいって言われちゃったらね。でそういう時期にね、こういう教えに僕らは多分出会ったりするんですけど、じゃあ今日は自分でやるのをやめてみて、全部 100% やめるの難しいかもしれない。だけど少なくとも今まで頑張ってたようなところを少し具体的に言うなら人に任せてみようとか、もしそれを具体的にやるんなら自分でやるのをやめる代わりに人を信頼してみようとか、ね、もし皆さんの中にそう自分で物を抱え込む癖がある人がもしいるとしたら、ちょっと手放してみようかなとかね、それをね周りの人にやってみてもらおうかなとかね、こういうことから始められるかもしれないですね、具体的にはね。だけどそこまで考える必要も本当はなくて、少なくとも今日はもう疲れちゃったから、今日なんか疲れてるから聖霊に助けてもらおうなんていう気持ちで始めてもいいっていうことです、ね。それもやってみてほしいことの一つ、やるというかやるというよりも心の中で思うことですからね、これね。全然時間かかんない、やるに関してもね。これは奇跡のコースをじゃあ実践して生きていきましょうとかっていう教えなんではありますけれども、やること自体は非常に短い時間でね、朝ね、今日私助けてくださいって祈ってみたり、あの人も愛なんだよなって認めてみようとかね、本当これだけなんです。これだけというか、いくつかバリエーションありますけどね。でそういうことが皆さんの人生にじゃあどんな経験がつながっていくかってことで、これが経験していける奇跡っていうことの中身になっていくんですね。ですからここに本がありますけど、奇跡の道を学ぶっていうのはこの本を読んで学ぶんじゃなくて、朝祈ってみて本当にちょっとね心を整えたりね、違う気持ちになってみて、
で一日振り返ってみたら、あれ意外と頑張んない時でもうまくいったな、これって自分がやんなくても大丈夫だったんだなみたいに気がついた時には、今度は感謝ってなりますよね。自分が努力して疲れてはーってなってる時、感謝ってあんまりないんだけど、ちょっとでもね力を緩めて、人を信じてみたら意外とそういうことがうまくいってしまったっていう時に、それは感謝できるっていうね気になれるかもしれません。でもそういうことが一つね、皆さんにとってはこれは実践できることというか、ね、明日から試してみてほしいねことの一つですね。非常に簡単です。今日の話の、ちょっと一回ラストにしたいと思うんですけども、もう一個ねトピックをね話しておきます。でこれを知っていれば、皆さんがこれから出会ういろんな場面で全く違う考え方ができるっていう考え方の一つなんですけども、こういう言葉です。攻撃は助けを求める叫びであるっていう文章が出てくるんです。攻撃は助けを求める叫びである。さてこれは皆さんが誰かが誰かを怒ってるとか、誰かが誰かを非難してるっていう場面をね想像してください。自分じゃないですよ。誰かが別の誰かを非難している。これを攻撃って呼べますよね。非難、怒ってる、ね。で僕らはそれをされたらとてもじゃないけど悲しいし腹が立つし、いても立ってもいられないって気持ちにやられたらねなっちゃいますね。ところが今日皆さんはこの言葉、攻撃は助けを求める叫びであるっていう文章を僕はね今強調してますけども、攻撃してる人っていうのは何をしてるかっていうと、どうして私を大切にしてくれないのかっていうふうに悲しんでいる、そして私を大切にしてほしいっていうふうに願っているっていう言葉なんですね。それが攻撃になっていると、表現としては。これは皆さんがこれからいろんな場面で、ね、直接にせよ間接にせよ人が人を攻撃している、誰かを攻撃している、集団になって、ね、国の中でデモが起きたりしている時も一緒です、ね、国に対して怒ってるとかね、よくありますね。最近ね見てしまいます。僕も全部の攻撃が同じです。助けを求めているんだ。それは僕も理解できる。そう、私をもっと大切にしてほしい、国民として私を大切にしてほしいってことだったり、家族の中で私を大切にしてほしいってことだったりという場面がね攻撃になっていると、ね、でこういうことが分かるというか、ね、受け入れたら、これは攻撃してるんじゃなくて愛されることを求めているんだってことになりますよね。そしたらここでさっきの話に戻るんですけど、できることが一つありまして、愛を求めてるんだから愛してあげたらいいんですね。その人は愛を求めている。だったら愛してあげる。ところがさっきの好きになることはできない、ね、見えてる姿はすごく嫌な姿かもしれない。攻撃している姿はもう見ていられないかもしれない、ね、だから好きになることはできない、攻撃している人、ね、だけど愛することを一瞬だけはできるっていうことです。愛だと認めることは一瞬でいいんですよ、ね、認めにくい気持ちになったりするでしょうね。認めがたいはずです、おそらく。で次が最後の話で、なぜそうなるかって話を最後にします。こういう考え方です。あなたは過去だけを見ているっていう文章がこの中に出てきます。何を見ているか、そこに自分の過去の姿を見ているっていう文章になるんですね。言いたいことは、さっき言ったように僕らの過去いろんな経験がもしかしたらあるかもしれません。さっき言った生まれ変わりっていうことがもしあるとしたらね、人間ってとっても不思議なのは、生まれた時からあるものが好きだったり嫌いだったり、猫が好きとか犬怖いとかね、犬に噛まれて怖いっていうなら分かりますよね。だけど生まれた時からなぜか犬が怖いとか水が怖いとか火が怖いとか高いとこ怖いとかね、いますよね、おそらくね。でそういうことにもしかしたら理由があるかもしれないですよね。それはもしかしたらそういう死に方を、それに関わるような死に方をしたかもしれない、その人がね、過去に。だとしたらなぜか生まれた時から暗闇が怖いんだとか、後ろに人が立たれるのが怖いんだとかね、いろんな人がいろんな怖さ恐怖症をね持ってますけど、そういうことももしかしたらね説明ができるのかもしれない。だとしたらさっき言ったじゃあ自分のそういう怖さだけじゃなくて、自分が過去に、皆さんはね、今回の人生はおそらくですよ、何度もいろんな経験をしていろんなことを学んだ結果としての、おそらくですよ、あんまり今回の人生で過激な人になってない可能性があるんですね。というのは極端な人っていうのはいろんな経験をする前の状態だってことです。いろんな経験をしていればこれをやったらこうなるなって分かるってことですね。過去にいろんなデータがあれば。
そしたらそれはやめようっていうふうに思える人になってる。知らなければ、そういうデータがなければ、これをやったらどうなるだろうってことになるんですね。それはね、こういう場所でそんなこと話しちゃいけないかもしれない。こういうふうに人を傷つけたらどうなるだろうとか、ね、あまりにもちょっとね、ひどい話ですけど、でもそういうことを経験した後で僕らはひどいことだって思える。経験した後でね、おそらくですよ。だとしたら僕らの過去は本当にね、歴史が証明している通りですけど、人間は本当に残酷なことをしてきたかもしれない。っていうか人間が一番残酷なことをしてるって言えるかもしれないですよね。過去の歴史を見ちゃえばね、なんで人間ってこんなひどいことするんだろうっていうようなことがあるかもしれない。そしてそれを僕らは今日ここで人事として話すなら安全なんだけども、それが自分のことだとしたらそれはちょっとショックというか、あんまり受け入れがたいことかもしれません。ただじゃあ皆さんがなぜさっき言ったようにある人に対して非常に激しく反応するのか、こいつ許せないって思うのかっていう理由はそれかもしれないって言ってるんです。そういうことが自分の関わる人生の中に被害者あるいは加害者としてもしかしたらあったかもしれないよっていうことですね。そしてそれを許すっていうことがなければ、さっきの天国に戻るっていう時に戻っちゃいけないって思うっていうことになりそうなんですね。お家に帰っていいよって言われたのに、こんなにひどい自分が帰っていいのかな。そこが最後の僕らがその天国へね、お家へおいで、お家へ帰ってきていいよって言われた時に、いやいや僕なんかダメです、私なんか恥ずかしくて帰れませんっていうような状態になる理由がそれかもしれない。だからその部分を、さっき僕は助けてあげるって言ったんだけど、実は助けを受け取るのは自分かもしれないってことになるんですね、今度は。ね、目の前にひどい人がいて許すっていうことをさっき言ったような気がするんだけども、そこにあったのは自分の姿だってなった時に、ね、その人を許すようでいて自分のことを許すっていうことにつながる可能性がある、ね、これは仮説です。っていうのは皆さんがそれを実践してみてやってみて、本当に自分の心に罪悪感がもしなくなっていったりとかしたら、この話が本当だって分かってくるってことですね。ですからこれは皆さんにとってそれぞれの状況の中で自分が、許せないと思う相手もしいるんであれば、最も難しいことの一つだと僕は思いますけども、その人を愛なんだと認めてみようってことですね。一瞬でいいから、ね、これだけが僕らが本当にやる価値のあることであり、やる意味があることだとね、僕も思ってますし、そんなふうに思ってやってきたんですが、僕自身は実はこの本にも、これ僕がね一昨年出させてもらった本なんです。この中にちらっと書いてありますけど、僕自身はその自分を許せなくなった理由がはっきり分かっている人で、小学6年生のある日に僕の親父がね、とってもさっき言ったように殴ったり蹴ったりする人だったから、神様僕のお父さんを殺してくださいって祈っちゃったんですよ、ある日、ね、ある冬の小学校6年生の冬でした。なんとなく覚えてます。その3ヶ月後に父が死んだんですね、僕のお父さんはね。っていうことが起きた時に、ね、因果関係はないんですけど、ね、僕が祈ったからお父さん死んだとは科学的には誰も証明できないですねし、そのことで、ね、僕は本当に驚いたんですね。まさか死ぬと思ってなかったから、死んでほしいと思うぐらい腹を立ててたし悲しかったんだけど、そんなことを祈ったことを本当に後悔したし、本当に申し訳ないことをしたし、僕には厳しかったけど家族にはとっても優しい人だったんですね。僕以外の家族にはね、長男だったからね、当時の厳しいしつけっていうのがそういうふうに僕にだけって思ってて、どうして僕だけひどい目に遭うんだろうと思ってたんです。でそういうことが僕の中の罪悪感の一番強いもの、僕はお父さんを殺してしまったんだっていうね。でこういうものはそれこそ誰にも話せないし、話してもね、そんなのお前関係ないよって言われるだけでしょうね、きっとね。大丈夫だよって言ってくれる人いたかもしれない。言わなかったですけど。でその僕にこのテキストを読んでる時に、さっきのあなたに罪のないことは神によって保証されているって文章が出てきたんです。でそれは本当に僕はびっくり仰天したし、これ僕のこと言ってんのっていうふうに当時なりました。それを読んだ時にね。でそれの理由がなぜなら、これが夢だからだってことに、ね、僕が祈ってお父さん死んじゃったっていうのが夢だったらよくないかいって、それが悪夢みたいなことで本当はそんなことは起きてないっていうんだったらよくないかいって、ね、この世の歴史で本当に悲しい歴史がいっぱいあって、戦争とかね、テロとかね、なんでこんなひどいことが起きたんだろうってみんな思ってますよね、罪のない人が殺されたり死んだりしてるっていう中で、それは僕のお父さんが死んだっていうのと一緒で、
それが夢だったらよくないかいっていうふうにコースは聞いてるんですね、僕らにね。で本当にさっき言った夢だとして、夢から覚めるっていうことまで、夢でおしまいじゃないです。この世は夢なんだよって教えはさっきあるっていっぱい言いました。だけどじゃあ夢から覚めるってことを本気で望むんなら、さっきみたいに、そこにある愛っていうものを認めることから、今日最初の一歩をね踏み出してもいいんじゃないかなっていうのが、ちょっと長くなりましたけどね、今日奇跡のコースのアウトラインとして、まとめて喋ってみたいところのね、一つでした。